今日は春のメイクとちょっとしたヘアアレンジをギャル先生に教えてもらう回なんですけれども、今回はギャル先生にやってもらうんじゃなくって、うん、ギャル先生のおすすめのアイテムを使ってで、はい、レクチャーをしていただきながら私が自分でメイクをやってみるっていう、ちょっといつもと違う回、はい、でもこっちの方が参考になるんじゃないかと思って、そしてプロの意見を聞きつつ素人がやってるっていうところがみんなにも落とし込みやすいんじゃないかと思って、今回はこのような企画にしてみました。春どんな感じ？今年メイク、今年の春はピンクがやっぱ人気なんですけど、うん、ピンクの中でもちょっとこういう白っぽかったり、うん、青っぽいピンクが、うんうん、青みピンクね、肌なじみがいいくて、うん、ちゃんとふんわり血色感を与えてくれるピンクがこの春はトレンドで、あと注目してるのはチークとリップをちょっとメインに持ってくると春っぽい雰囲気は出せるかなと思うので、じゃあ目元ちょっと抑えつつのチークとリップで血色で華やかさを出すってことね。じゃあ早速いきますか。はい、今回のベースメイクどんな感じでいくの？この秋冬マットがちょっと流行ってたんですけど、そうだよね、春はなんかまた素肌っぽいツヤ感を残したいなと思って、うんうん、今日このヒンスの、うん、ライトピーチって書いてるよ。 SPF がしっかり入ってるのがいいですね。本当だ、50プラスの PA4 プラスも入ってる、はい、ね、私さこういう時っていつも自分でやる時ピッピッピッってやるけどダメ？僕絶対日焼け止め塗る時も同じ量を均一に塗りたいので、うん、手のここにのせて、わかった、もうここからいつもと違う、私TゾーンにこうってやったことUゾーンにぶってやんない？ダメなんだ。ダメです。わかりました。手でトンって叩いて、あ、トンって叩いてトントントン、はい、で伸ばせばいい？伸ばしていきます。で下地も手で伸ばした後に、うん、スポンジでフィットさせるとやっぱより密着度が高くなるの。この後のファンデーションの塗りも良くなる、均一に下地が塗れることによって良くなるので、スポンジ使うのおすすめです。そしてこれ、これちょっと濡れてる？濡らしました。濡らしたかい？スポンジの方が僕は好きです、ね、全体にちょっとプッシュする感じで、はい、気になるところは濡れてるとこ使いながらちょっとプッシュするってこと、はい、決して厚塗り感出さない？出さない。やっぱピンクを使うと程よい血色感がもうすでに出てくてくるので、これは、まあ、出しすぎたってことですなんで首とか、首とか、ね、首とかにもったいないからティッシュオフなんかしない、手の甲にも塗ってこういうことでしょ。そうです、残ったものは全部しっかり使おうっていう、ね、紫外線は敵なので。そうだね。したらセカンドスキンファンデーションのリキッドを塗っていきます。これもここに、はい、こんなもんでいいんだって。三角ゾーンとおでこに塗ってスポンジで伸ばしていく感じで、これは程よいツヤ感が出てくれるので素肌っぽさをしっかり残してくれるし、でも適度にカバー力もあるので使いやすいファンデーションでもあるなと思いました。これ全顔には塗らない方がいいの？気になるところだけ？気になるところにのせて表情で動くゾーンはできるだけ薄塗りにしたいので、うん、スポンジについたとこだけ、はい、そうです。この3はほうれい線のところとか動くからあんま塗らない方がいいかなと思っていつも塗らないんだけど、この方がいいと思います。で、まあ、赤みがある人だったら、うん、さっきの下地をグリーンとかを使ってその段階でちょっと肌補正しておくと、あ、ファンデーションで隠すじゃなくてってことね。はい、できました。この手で押さえるのもいいですよね、うん、いい？あ、本当？ナチュラルにしてたじゃあ眉毛をやっていきましょう。毛並みを整えて、大事なんだってこういうの。大事ですね。僕も眉毛がこっちが下がりがちなんですよ。本当だね。上げてもらっていいですか？人だね、そうすると全然違います、ね、違う。毛並みのそのなんか方向が、毛が重なってる位置で眉毛の高さが変わるんですよ。整えるってのが大事なんだね。そして今日使うのはコフレドールのダブルブローデザイナーペンシル BR47。 なんか最近のトレンドは眉毛しっかりあるんだけどすごく明るいトーンの眉毛を使うのも人気で、産毛っぽい眉毛をわざと作るのがちょっと春が気になってます。どうやって作ればいいのそれは？そうですね、ちょっとサイコさんなんで？なんで私は難しいの？サイコさんはちょっと難しいんです、うん、眉毛の主張がちゃんとあるので。あるから、あ、脱色したりとかした方がいいってこと？そうですね、毛の質感が細い方とかの方が作りやすいです、うん、
じゃあその時点で私はもう諦めなきゃいけないそのトレンドを、まあ、そうじゃない方向性で可愛くなっていただいてなっていくってことね。じゃあ私はしっかり描くってことね、はい、でちょっとだけ眉マスカラで毛並みをさらにちょっとキープしたいので、イニスフリーのスキニーブローカラー2番、眉マスカラ描く時のさポイントってあったりするの？まあ、しっかり毛を色を整えたいっていうのと、うん、毛並みを整えたいっていうのがあるので、最初、うん、ちょっと逆さ毛並みと逆方向に、そうですそうです、こういうこと？そうですそうです。で今下からやってるので、それも一回上から、うん、ボッサボサになったよ、はい、そしてそれを最後に整える、求めている毛並みに整えます。もう両面でしっかり毛に色をつけていくってことね。そうなんですよ、上からも下からも、根元から眉毛の色をコントロールした方が、うん、暗い部分が残ってると、うん、それがローライト効果になっちゃって、うん、また見え方が全然違うんですよ。ペンシルで皮膚にその眉毛の色を入れて、書いてあるからで今度毛で眉毛の色を整えたので、うん、立体感がしっかり出て、そしたら目元を作っていきましょうか。こっちのロム&の、うん、これチークになるんですけど、うん、この色をアイホール全体に、うん、なんかついてんのって感覚になる。あ、でもちゃんとついてるね、はい、ピンク味が足されてる。でこれで一旦下まぶたも大きめに囲っておくと、その後のピンクとのグラデーションが自然と生まれてくれるので、うん、そしたら今度この筆でこれとこれピンクとちょっとピンクベージュを混ぜる、ね、これはヘラブラッシュヘッドって書いてる、このティルティルのアイドレスシャドウパレット、二重幅を少しオーバーするぐらいの幅に、うん、目尻がちょっと濃くなるような感じで、うん、じゃあスタートは目尻からってことね、はい、こういう時って最後まで塗るべき、最後まで塗るべきですね。春はちょっと愛くるしい目元にしたいので、うん、ちょっと丸さを演出したいですね。こうするとさっき そのベースにピンクを仕込んでるのが肌なじみすごい良くなるんですね。そうだね、生きてくるね。で下は目尻、黒目の外側にちょっとだけ同じトーン、うん、ここら辺ってことだよね、はい、いい感じ？はい、いい感じです。はい、そしたらこなれポイントなんですけど、うん、この細いブラシでこの子、はい、先ほどのピンクの一番ちょっと暗いトーンの色ですね、うん、こちらを目の際、うん、本当に気持ち入るぐらいで大丈夫です。結構際描くには太く感じるけど、このペンがいい理由は、筆がいい理由はもうアイラインっぽくはしたくないんですよ。あくまでふんわり目の際が締まる感じにしたいので、うん、線で見せたくないってことね。そうです、あ、いい感じです。締まるね。締まってます、締まってます、うんうん、なんか余計ピンクが際立つ感じがする。際立ちますよね、うん、でこの時のポイントは、まあ、うん、ピンク系ブラウン、うん、やっぱ同系色でやってあげた方がグラデーションもうまくできてるので、うんうん、そうだね。そしたらまつげをやっていきましょう。はい、これもちょっと溶いたりした方がいい。溶いた方が、今のまつげのトレンドはもう細く長くセパレート、うん、フットビューラーとかも使って、うん、元のまつげの生え癖が強い方とかはビューラーする前にちょっと熱の力も借りて毛並み整えるといいと思います。そしたらさっきのピンクを生かすために黄昏ブラウン、黄昏ブラウン、メイベリンニューヨークなのに黄昏ブラウン日本語で書いてるよね。ヘッドが結構面白い、はい、これどうやって塗ればいいの？普通にこのまま？このコームがすごくセパレートしやすいんですよ、うん、本当だね。でしかも繊細についてくれるので、もう今のトレンドのまつげをこれ一本で再現できるので、え、すごい、このヘッドをしっかりなんか一本ずつに絡みついて、カラーが細いのに毛がしっかりブラウンになって、この両サイドにコームがついてるもんだから、1個目でついたやつを2つ目で綺麗に、めちゃめちゃ分析ができた下も？下も行きましょう。大人気のマスカラで、うん、薬局で買えないんですよ。みんなもう知ってるんだ、これがすごいって。で、この春ブラウンが新色で出て、この黄昏、はい、黄昏はい、はい、これキャンメイクのクリーミータッチアイライナー03番、細いね。しかもぼかしも効きやすいので、この柔らかい色合いの目元にすごく合うと思います。今日はちょっと目の形に沿って、うん、目尻もちょっと出すんですけど、上げずにそのまま延長で、ね、描きやすい。これ目頭までいっちゃう？今黒目の際までいった、はい、でこのジェルライナーのいいところはちょっと修正もしやすいし、この目尻とかをサイコさんの爪でピッてちょっとだけふわって目尻にぼかしてください。あ、いい感じです、うん、爪ってやりやすくない？いや
爪をギアで入れてくるあたりギャルだね。私好きだよ、そういうとこ。一番コントロールしやすくないですか、指って。結構使うもんね、指ね。すっごい上手です。これ今さ、インラインだけ描いたけど、上からは描かなくて、上は描かなくて、あのインラインだけでいく、その方がアイシャドウが綺麗に見えるってことよね、はい、ね。でもさ、このピンク生かすのにあんまり私アイライナー引くべきじゃないのかなと思ってて、まあ引いてもブラウンって思ったけど、引いた方がなんか綺麗に見えたりするのね。これで本当の締め色が入るみたいな感じで。そっか、だからこれは太く描かないってことがポイントだったりするの。 できたけど、どう？あ、めっちゃ可愛い。めっちゃ可愛い、可愛い、超可愛いです。すごい、この爪の技新しい。自然にぼかせるので。確かに。そしてコントロールが何よりもしやすい。だって指だから。そしたら、はい、もう結構いきたよね。はい、もう目元は完成です。あ、もうラメ使わないの。結構ラメ推しだったけど。そうなんですよ、今はない方がリップとチークが際立つ。あー、そっか。確かに主張が強すぎると怖くなっちゃうもんね、うん、顔面うるさくなっちゃうから抜くって、引くってことね、はい、あー、すごい、ラメからの離脱。すぐ戻ってきます。オッケー、じゃあ次はどっち先にやるべき？リップやりましょうか。ピンスのクラシカルって書いてある。結構あの強めの色してるけど、ここまで赤入れる？入れます。これを唇の内側、中央にトントンってのせて、で内側があくまで濃くなるようにぼかしていただいたら、うんうん、そうだよね、内側からの発色ってことだよね。あえてリップのフレームを描かない。描かない、ぼかす。これでリップのフレームまで描いちゃうと結構もうボンっていう唇になるけど、グラデーションにすることによって血色感を出すってこと。そうです。もっとツヤだけを足したいので。今年はツヤ？こんなにさ透明ある。ウォータードロップって書いてある。これもなんかヘラっぽくなってる、うん、結構しっかり量乗せられるよってこと。乗りやすいです。これは全体？気持ちオーバーしちゃうぐらい。ね、これいくらでも乗せられるんだけど。そうなんですよ、うん、さっきのヒンスのクロスがティントになってるので、うん、すごく色も持ちがいいので、お出かけの時はこっちの透明の方を持つだけでいいと思います。本当に絶対取れない？絶対取れないです。もう取れなくて困るぐらい取れないです。いい感じです。すっごいジューシーじゃない？ジューシー。そしたらチークを、ヘラのリキッドチークなんですけど、うん、薄い桃みたいなピンク色が、うん、かわいいね。今回のメイクにかなりポイントになるので、うん、これ系難しいんだけど、どうやってやるのがポイント？ちょっと頬の真ん中、ここら辺。そうです、この辺りに。しかもちょっと高めの、ここら辺。そうですね、 OK です。こんなもん。反対側もここ。はい、リキッドチークをうまくやるポイントは、両手で僕同じ動きをすると同じところに行くからってことね。そうです、同じところに500円玉の2倍ぐらいにこれを徐々に広げていくイメージです。はい、これがセンターでいいのね。はい。で、目安としてはフレームがめちゃめちゃボケる感じ、もう指についてないけど一応そこまでいっちゃおうみたいなイメージでやると上手です。上手じゃない？すごい、内側から出てくる。でも私いつもここら辺に置いてたの。ここから始めてたからしっくりこなかった。ああ、そうかもしれないですね。ここから始めるんだ。このリキッドの質感は本当により肌の血色感を演出してくれるので、そうだよね。チークっていうよりもホテリ感が、あー、わかる、出てきてくれるので。あ、色っぽいよねそれって。だから高い位置よりもこっちの方がやっぱしっくりくるかもしれない。ここだってみんな。うん、まだあるの？最後にハイライトを。ヒンスのアンチャラカンチャラハンチャラ一番。これをビコン。ビコン。これビコンですよね。鼻の根っこって書いてビコン。ここのこと？そうです。トントンって。ここに名前あったの初めてでした。結構さ光るね。軽くしか載せてないよ今。鼻の横？そうですね。鼻の側面から目の始まりぐらいの、この頬の高い位置に。ここか。トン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 。で、チークも今日はリキッドで、ハイライトもスティックタイプなんですけど、質感が似てるじゃないですか。うんうん、これで一気に顔に統一感が出てくれるので、うんうんうん、これで春メイクは完成です。かわいい。完成しました。このなんかやっぱリップすごい新しいかもしれない、うん、なんか結構マットのリップとかさ、しっかりなんか唇にポイントがあったけど、うんうん、ポイントあるけれども質感が違うだけでこんなに見え方が変わるんだね。あ、いいこと教えてもらっちゃった。じゃあそしてちょっとお出かけ小技教えてくれるんでしょ。できる。もう今髪の毛何もしてない状態なんですけれども、
でも春ってストレートのサラサラヘアを生かしたいんですよ。巻かないで巻かないで、まあ、こういうちょっとキュートな顔をメイクで作ったので、髪の毛も、まあ、巻いてもいいんですけど、ここはちょっとあえて引き算で、巻かないっていうバランスがおしゃれポイントだと思います。わかりました。あやこさんぐらい前髪がある方は、ちょっと七三分けにしていただいて、この前髪を後ろ向きにねじります。その横の毛をすくいます。それと同時にねじります。でこのねじねじしたものをピンで、それぐらいだったら自分でできそう。できそうですよね、でピンで留めたら、好きなバレッタとかヘアピンとか、この上からね、そうです、ミューミューのショッパーについてくるリボン、え、そうミューミューでお買い物したらついてくるリボンをアレンジしたやつだよね。そうです。でこのストレートヘアにリボンがちょっと抜け感がある。そうだね、巻くとちょっとやりすぎ感があるけど、こうやってストレートだと、でこれをあえてもっとヘアをオイルでウェットにしてあげると、あ、大人っぽくなったり、もちろんここにリボンじゃなくてまた別のアイテムをつけると雰囲気はコントロールできちゃう。あとはもう好みでってことね。そうです。どうですか出来上がり。すごい可愛いんですけど。これでも自分でできません？できるし、なんか自分でメイクやるってアイテム変えてもやっぱり技法とかさ、乗せる位置とかなかなか変えられないっていうか答えがわからないけど、こうやって教えてもらいながらやっていくといつもと違う自分がやってるのに、これはちょっとありがたい回でしたね。本当に勉強になりました。ありがとうございます。ギャル先生も手元は港区女子ですけども、形で教えてもらったよ。これみんなできるよ。これはぜひチャレンジしてみてください。今日はギャル先生を迎えての春メイクの回でした。ありがとう。